ポッポとこう自分もなんだけど、あ、この3人。なんで写真を撮るかがまたすごいの。そうよね、会話が聞こえんっていうのがすごい。じゃあパッチャで待って。メイジェイで打つ。そう、そんなことないよ。あれ、24時間年中無休なんだ。ナイトクルージング1000円でご案内しております。10ラムソン30分ちょめ、こちらナイトクルーズ10ラムソン30分ちょめ。ただいま通過しましたあちら50人乗りの船、お酒を飲みながら博多の夜の街並みをサックスの生演奏を聴きながら回っております。30分1000円のナイトクルージング、ご利用はあちらとなっております。あ、まだやね。オケがあったらそこにお金を入れるってこと。田典さんって言われた。田典さんって言われる。これで終わりなんですよ。またこっちから行かないからね。コースでっていうと、最後にこれがで、携帯も最後はみんな携帯もやってお前すぐ貸してやってくれる。
ありがとうございます。フード